9月22日 BTS との再契約 HYBE 未公開するために送られたトラックというタイトルのオンライン投稿が拡散した。投稿の中で著者は HYBE の建物の前に駐車されている数台の抗議トラックの写真をアップロードした。写真には特定のメンバーに対して偏見があり、 BTS メンバーを悪意のあるコメントや噂から積極的に守らなかったことで HYBE を批判しているトラックが示されている。私たちは BTS が特定のメンバーを差別するレーベル HYBE と再契約することに反対します。私たちは BTS が悪意のある噂からメンバーを守らないレーベル HYBE と再契約することに反対します。私たちはBTS が悪意のある噂からメンバーを守らないレーベル HYBE と再契約することに反対します。私たちは BTS が特定のメンバーをサポートする方法に偏りがあるレーベルである HYBE と再契約することに反対します。日図によると、トラックを送ったのは物議を醸しているファンのコミュニティだという。日図は抗議トラックに反応し、多くが抗議トラックを送ったファンを批判した。トラックを送ったあの人たちはファンではありません。彼らは誰だと思いますか？お願いです。そのコミュニティの狂った人々と、この投稿で彼らと戦っている人々は一緒に消えてくれませんか？うわぁ、彼らは最悪だ。つまり、なぜ彼らはメンバーのビジネスに介入しようとするのですか？なぜファンはメンバーがどことサインするかを気にするのでしょうか？メンバーはすでに再契約しているのに、なぜトラックにお金を使うのでしょうか？そのコミュニティに普通のファンが残っているはずがない。彼らのコミュニティは狂った人たちが集まる場所のようです。一方、 HYBE は最近 BTS メンバー全員がレーベルとの契約を更新すると発表した。詳細については以下のリンクをご覧ください。